今回はデスクのレイアウト変更の動画になります。というのも、嫁ちゃんが机の高さがフィットしないため、机を分割し、それぞれの体に合った環境づくりをすることに。というのは建前で、そろそろ新しいデスク足にしたいという個人的な欲望を満たすために実施しました。それでは行ってみましょう。まず、今回のレイアウト案をざっくり 3DCG 化してみました。今までとは違い、机越しに手を伸ばさなくても窓が開閉でき、遮蔽物が少ないので日の光もより入ってきます。というわけで、2人で使っていた飾り棚も撤収となります。棚受けに使用していたピラシェルシリーズはピン止めなので跡も残らず、撤収した後も綺麗な状態です。今回一番時間がかかったのが机から全てのものを撤退する作業でした。結婚した時からずっと支えてくれたアカシアのオーダー天板ですが、今回のタイミングでカットいたします。今まで本当にありがとう。今回用意したのは昇降足ではなく、カナデボノのスリムラインというシリーズ。質感はかなりグッド。そしてなぜかよそ様の机でほとんど見かけないのが不思議なぐらい美しいフォルム。四つ足の最大のメリットはロボット掃除機が足の間を通れること。電動昇降足の多くが I 字となっているため、ここは四つ足に軍配が上がります。デメリットもあり、筋交い等の工夫がないと揺れやすいのが難点ですが、これは2本の上部がつながっており、さらに8本のビスでがっちり止めるため、かなりの安定感があります。デスクで必ず必要な電源タップ、LAN ケーブル等に関しては、足を合わせれば目立たないので、色味を合わせて作成しました。よくあるマグネットで固定する形式なので、机を動かす時も多少遊びを作るようにしています。電源タップの口数が不足していたので U グリーンのものを導入しました。最大の強みは16個口プラス USB が4口あるということです。コンセントには 1500W までと定められているのですが、私の場合スマートフォーム化や充電のあれこれとワット数の消費は少ないけれど、コンセントの口数ばかり食うので相性最高です。 L 字プラグを使えば配線もかなりしやすく、まだまだ詰め込めそうです。ただ山崎実業のケーブルボックスの場合は、普通に平置きすると奥行きが足らず4口潰れます。すべて使いたい場合は他のケーブル収納方法にしましょう。というわけで机にパソコンを戻しました。今回は椅子も新調しまして、伊藤機のバーテベラをチョイスしました。座面には前傾機能、スライド機能がついており、姿勢に応じて稼働するので体にフィット。また特徴的なのが、椅子の昇降は手元を回すと行います。操作はこれのみ。そして何より肘掛けの高さがちょうどよく、デスク下に引き出しをつけていても収まる。これまたフィット。私だけでなく嫁ちゃんの体にも合う椅子として選びましたが、皆さんも視座をしてあれこれ試すのをお勧めいたします。以前からよく聞かれるのがこのアクセントクロス。これは3月の糊なしのものに壁紙の上から貼れる糊を使って貼っています。リメイク用の壁紙シートにはない選択肢がたくさんあるので、こだわりたい方におすすめです。さて、パソコン等は一通りセットが終わりました。壁紙との兼ね合いで急に白い壁が少しだけ出てくるのもいけてないので、今回は富士貿易のウォールパネルと棚を組み合わせて設置してみます。とついた仕上げですが、木目も綺麗でかなり軽量。1枚単位で買えるので、今回のようにミニマムに設置するなら最適です。これに合わせるのが脇産業のピラシェルシリーズ。
吸音フェルトの幅とほぼ同じなので、こいつを間に挟んで隠蔽していきます。フェルト自体はカッターで手軽に切れるため、設置位置に合わせてカットしていきます。綺麗に収めるには、レールはフェルトの上からでなく、フェルトを切ってフェルトの位置に収めること。そして切ったフェルトはレールがない部分に収めるので、丁寧に切るのがグッドです。あとはいつものアカシア材がぴったりフィットするので、取り付ければ賃貸でも気にせずできるオシャンウォールシェルフの完成です。あとは 3D プリントで作成したケーブルカバーとシリコンの LED チューブを取り付けて、ラグジュアリーな空間の完成です。前回紹介した3話サプライのサイドワゴンを机の高さと同じになるように可動できるサイドデスクにしました。といっても用意するのはホームセンターで売っている 300×600mm のアカシア集成材。あとは CAD で高さ調整用の部材を作成・印刷して取り付ければ完成です。またデスク周りの構成色がダークグレー寄りなんで、リールレグも深みのある新色を試作しました。周りのカラーに馴染みやすく、要望があれば注文できるようにしようかなと思います。いかがだったでしょうか。以前のデスクは背面が窓だったので、日中の作業が少ししづらいところがあり、また2人ともリモートワークの時は目線に常に相手が入るので、お互い気を使いすぎる環境でした。新しい環境はそれぞれ好きな空間を作ることができるので、いずれ嫁ちゃんの新デスクも動画にしたいと思います。今回はデスクレイアウトの変更を中心に紹介をさせていただきました。尺の都合で細かく説明できない部分はございますが、コメント等で気軽に聞いていただけますと幸いです。前回の動画からより多くの方に見ていただき、大変嬉しく思っております。これからも皆さんの参考になるようなアイディアや商品の良し悪しを発信していきますので、ぜひチャンネル登録と高評価をお願いいたします。それではごめでした。